皆さんこんにちは、顔文字です。今日は駆逐艦に乗っていく上で重要な魚雷の当て方について解説してみたいと思います。人それぞれ考え方はあると思いますが、いろいろな当て方をマスターして使い分けることを考えてみるといいと思います。いろいろな当て方と聞いてすぐに思い浮かぶ人は駆逐艦に乗り慣れている人だと思いますが、このような種類に分けれると思っています。例えば肉薄雷撃があって、これは地形を使って近づいて至近距離から魚雷を流すやり方です。他には予測雷撃というのがあって、これは敵艦の動きを正確に予測してピンポイントで魚雷を流していくやり方です。またこれとは対照的に大雑把に煙幕の中に流したり、通りそうなところに流しておく自己狙いというやり方もあります。魚雷の当て方を一括りにしているとなかなか当たらないので、まずは分けて考えてみるといいと思います。そしてそれぞれの当て方には適したやり方があります。これは動画を見てみましょう。乗っている船は T61、前方から来たシャルンホルストに雷撃をしていく場面です。地形が邪魔でこれ以上は近づけないので、先ほどの分け方で言うと中距離雷撃をしていきます。距離7キロなので広角の単発で流します。で、後ろのカラッチョロにも流しておきます。状況を見ると味方戦艦が前方にいるので、シャルンホルストは少し減速するかなと思ったので後ろ目に流しました。カラッチョロにはほぼ予測線通りです。シャルンホルストに1本、カラッチョロにも1本当てることはできました。このようにターゲットにする監視と距離と流し方が合っていれば、いい確率で当てることができます。それぞれの当て方をマスターして状況に合わせて使い分けていければ命中率を上げることができます。もう一つおすすめなのは予測にこだわりすぎないことです。魚雷が当たらないと一生懸命相手の動きを読んで当てようとしますが、これはなかなか難しいことです。難しくなる原因の一つは魚雷がとても遅いからです。これは魚雷の到達時間を調べたもので、暁の68ノットの魚雷の場合、5キロ先に届くまでに27秒もかかります。10キロ先となると54秒もかかり、非常に遅いです。爆速のエステルイエートランドの90ノット魚雷であれば圧倒的に早く届くと思いましたが、調べてみると5キロ先でも20秒かかり、思っているほど速くなりません。そして予測が難しくなるもう一つの原因は敵艦が魚雷を警戒しているからです。隠蔽バレギリギリの5キロから流したとしても敵艦に届くまでに25秒ぐらいはかかるので、もし予測で当てようとするなら最低でも25秒後の敵艦の位置を正確に予測する必要があります。距離が6キロ、7キロと伸びるにつれてより予測は難しくなり、さらに敵艦は加減速や天打を織り交ぜてくるので、正確に予測をするには多くの経験やセンスが必要になります。
正確に敵艦の位置を予測してピンポイントに当てることができれば理想的ですが、それが難しい場合はある程度の予測と動く範囲にしっかり流すことで当てていくのがいいと思います。ここからは具体的な当て方について解説していきたいと思います。最初は中距離雷撃です。中距離雷撃は6キロから8キロ離れた戦艦に当てるやり方です。近接雷撃は戦艦が孤立しないと使えないので、それまでは中距離雷撃で狙うことが多いです。こちらは試合の序盤に前方からやってきたグナイゼナウとリオンを狙っていくところです。右下にいるタリンがレーダーを持っているので、これ以上は近づかずに雷撃をしていきます。まずは相手の動きを見ていきます。どうやら敵戦艦は早めに D 拠点を占領したいようです。前方に味方戦艦がいるので転打もあまりしなそうです。流し方は広角の単発がおすすめですが、今回は動きがあまりに初心者さんなので強角の多発で狙うことにしました。相手が動く範囲にしっかり流せればいいので、ここら辺は適時アレンジしてみてください。あと、単発というのは4門の駆逐艦で考えているので、例えば暁のような3本の駆逐艦の場合は単発と書いてあっても多発の方がいい場合もあります。そこら辺も乗る駆逐艦によって調整してみてください。魚雷の方はグナイゼナウに6本当たって撃沈です。次は巡洋艦に対する自己狙いです。巡洋艦は機動性が高いので予測雷撃はほぼ不可能です。中距離雷撃では流す魚雷の量が少ないので当てることができず、巡洋艦には近づきたくないので近接雷撃や肉薄雷撃も難しいです。そのため巡洋艦に当てたい場合はこの自己狙いが唯一の方法になります。こちらはエミール・ベルタンを狙っていくシーンです。残り時間が6分半で、こちらが拠点をリードしていて、ポイントでも70ポイントリードしているので、敵側のエミール・ベルタンとしてはいち早く何とかしたいというシーンです。そうなるとエミール・ベルタンは A への最短コースを取りそうです。その少し後に味方戦艦から砲撃されて上向きの進路になって固定されそうです。そのタイミングを狙っていきたいと思います。エミール・ベルタンが転打を始めて、予想通りですね。ここで広角の多発で流していきます。戦艦からの砲撃が来てます。ここら辺も予想通りですね。魚雷はなかなかいいコース。逃げようとしますが、撃沈です。もう1パターン見てみましょう。こちらはアマルフィを狙っていくシーンです。アマルフィは味方戦艦から撃たれるのが嫌で上側に逃げて隠蔽を回復しましたが、その隠蔽を剥がし続けていたら怒って向かってきたという場面です。アマルフィは味方戦艦からの砲撃が嫌で逃げてきたので、
このラインより右側に来ることはないと思います。このラインを越える頃に点打をして引き返すと思うので、そこを狙っていきます。流し方は広角の多発です。右側に点打しそうですが、左側に点打するかもしれないので、まんべんなく流しておきます。さて、当たるでしょうか。アマルフィが点打し始めて、これはバッチリなタイミング。見事2本当てることはできました。巡洋艦に当てるのは難しいですが、ある程度の動きを読めば当てることもできます。次は駆逐艦に対する自己狙いです。駆逐艦は巡洋艦よりも機動性が高いので、自己狙いが最も効果的な当て方です。まずはシムスと接近戦になったシーンを見てみましょう。駆逐艦は激しく左右に動くので、このような場合は広角の多発で広い範囲をカバーします。予測をするというよりは、予測線に惑わされることなく、広い範囲をカバーしていくことが大切です。それでは見ていきましょう。シムスを発見して魚雷を流します。多発で流したいところですが、リロードが済んでないので今回は1車線だけです。あとは砲撃で気を散らして、これは運よく当てることができました。残ったヒットポイントを煙幕射撃で削って撃沈です。こちらは前方の煙幕の中にいる駆逐艦に魚雷を流していくやり方です。煙幕の中にまんべんなく流し込めればいいので、今回は広角で1車線、狭角で2車線流しました。煙幕からの距離や敵駆逐艦が煙幕をどのように張ったかで煙幕の大きさは変わるので、そこは適時調整していきましょう。巡洋艦が撃沈されるのは想定外ですね。デュシャフォーにうまく当たって撃沈です。こちらはキャプ争いで駆逐艦に当てていくやり方です。試合が始まったばかりなので、敵駆逐艦は偵察がしたくて矢印のルートで上がってくることが多いです。キャプに入ったことで敵駆逐艦の位置がわかるので、そこにめがけて魚雷を流していきます。点打をしつつキャプに入っていきます。魚雷を流していきましょう。距離が遠そうなので、今回は狭角の多発で流しました。流したらすぐに艦を立てていきます。姿が見えなくても、こちらが相手の位置を把握できるということは、相手もこちらの位置を把握できるということなので、警戒はしておいた方がいいです。魚雷が当たって撃沈です。最後に解説するのは近接雷撃です。これは戦艦に接近して大きなダメージを取りに行く当て方です。
ただ接近して当てるだけだと面白くないと思うので、少し難しめのパターンを持ってきました。こちらは試合終盤でお互いに残っている船が少なく、ノルマンディーを狙っていくシーンです。ノルマンディーは陣地を占領しようと向かってきています。どのあたりが難しいかというと、ノルマンディーの進路をいまいち固定できないところです。こちらのように戦艦から逃げている状態であれば進路が固定されますが、今回はそのようなパターンではありません。そこでどうするかというと、自分の最終位置情報を使うことにしました。少し前は右下で戦っていて、上に上がってきたところなので、敵戦艦はこの方向の雷撃を警戒しています。なので、横に回り込んで雷撃をすることにしました。それでは見てみましょう。見つからないようにしながら左側に回り込んでいきます。ここら辺で魚雷を流したくなりますが、ここで流しても魚雷が当たらないのと、警戒心が上がるだけなので、魚雷はあえて流さずにスルーします。ここで点打をし始めて、陣地に向かうことにしたようです。ここで流していきます。もちろん流し方は胸郭の多発です。流したら離脱していきます。あとは20秒待つだけの簡単なお仕事です。うまく魚雷が当たって撃沈です。今日は魚雷の当て方について解説してみました。僕自身、魚雷を当てるのがとても苦手でしたが、このように考えることで、今では自信を持って魚雷を当てていけます。予測にこだわりすぎない方法なので、今魚雷が当てれないという人でも当てれるようになるかもしれません。また、今予測雷撃ができる人がこの方法も身につけると、予測雷撃をかわすのが得意な戦艦に当てることができるようになると思います。魚雷の練習をするなら、暁や T61 がおすすめで、少し前に暁の動画はアップしているので、よかったらそちらも参考にしてみてください。本日の動画は以上です。また次の動画でお会いしましょう。